これだけ今と同じぐらい、さっき3分ぐらい。こんにちは、ケツです。こんにちは、ケツヤテレビの母ちゃんです。いつも世話になってます、ありがとうございます。はい、今日も新人さんのご紹介です。はい、じゃーん。はい、この子たちは、ダイヤモンドフィッチ、以前お迎えしてる子たちいるんですけど、あの子たちはあのノーマルで、こちらはシルバー、水色みになります。ダイヤモンドフィッチのシルバー、体格がすごく良くて、まあ、文鳥さんはねちょっと丸くしたぐらいの大きさの子たちなんですけれども、ベルギー出身なので体格も良くてすごく健康でいてくれてます。でこの子たち紹介は遅れちゃってるんですけど、この子たちも、10月の上旬にお迎えしている子たちになります。はい、で名前なんですけれども、もうこの子たちどう見てもなんか外人さんみたいな顔をしてるんですよ。なので、まあ、なんかちょっと外人さんだからっていうわけじゃないんですけど、ファイナルファンタジー10が好きなので、このペアの子たちの名前はティーナとユーナちゃんに決定しました。はい、children, I can do nothing apart from you.